落ちにくいマスカラに直撃。プライバシーマスカラリムーバー。クレンジング前、コームでまつげに直接たっぷりなじませます。するとほら、塗ったそばからみるみるどんどん溶けてきます。あとはそのままいつも通りのクレンジングをするだけ。どんな種類のクレンジングでも OK。 オイルでも落としきれないマスカラでもほら、手間なくすっきり。まつげに負担が少なくスルンと落とせるからおすすめです。